5月ぐらいに手ぬぐいのデザインやってみるかって言われて、で即やりますって答えて、でその日のうちに自分で何描こうかなって考えて、ふと浮かんできたのがここの景色だったんですけど、ここは愛宕神社の上からの景色なんですけど、自分ちっちゃい頃から愛宕神社によく行ってたので、その景色が好きで描きます。大人になってからは散歩で行って何も考えないで休める場所、癒されに行く場所感じで、行く理由は違えど今も行ってる場所。そう、仙台の景色なんですけど、自分でちょっと変えてたりしてて、ここら辺とかは自分のお母さんが山形実家なんですけど、山形にちょうど5月自分山形に行って、で田植えとか手伝ったんですけど、その実家の裏にある神社の切り株とか持ってきて、あとその時にちょうど子猫も持ち帰ってきたんで子猫入れたりとかして、ちょっと山形のエッセンスというか要素も入りながらの、仙台の景色なんで、自分のお母さんとお父さん仙台と山形で、自分のルーツ的なのも込めたいなと思ってですね。